こんにちは、茂木和也です。今日は石鹸の話をしたいと思います。私実はすっかり石鹸にハマってまして、自分の体はもちろんなんですけれども、もう石鹸も作って売ってるぐらいまで行っちゃってます。で、なぜ石鹸を使うようになったかというと、まあ、子供きっかけなんですよね。子供の体を石鹸で洗うようになってから、その時はまだ普通のボディソープ使ってましたよ。でもお風呂掃除するときにいろんなボトルがあったり物があると掃除が面倒になったり大変になったりするんで、もう石鹸に一本化しようかなと思って石鹸使い始めたんですが、すごく石鹸がいいなと思って、もういい石鹸使ってたっていうのもありますよ。いい石鹸っていうのは高い石鹸って話じゃないですよ。自分に合った石鹸を使ってたっていうのもあるんですけれども、やっぱりさっぱり感いいですよね。あと親父じゃないですか。もう40も過ぎた親父なんですけれども、親父には合うんですよ石鹸。やけにいませんか、石鹸親父使ってるっていうの。あれは理にかなってるんですよね。なぜかというと油分が多いので石鹸合ってるんですけれども、石鹸って実は刺激も強いし洗浄力も高いんですよ。皆さんそう思ってない方多いと思うんですけども、そう、本当そうなんですよ。で、親父は油いっぱいあるんで、油をしっかり落として、で中和されて肌を痛めつけないっていう、うん、すごくいいんですよ。あとはあれですよ、思春期の子供たちも油分多いのでおすすめなんですよね。うん、女性は油分少ないので、まあ石鹸選び注意した方がいいですよね。あと小さなお子さん、うん、石鹸がいい、必ずいいとは限らないっていう。石鹸で荒れる赤ちゃんとか見ますからね、うん、石鹸選びは注意が必要ですね。で、石鹸の場合はルールで脂肪酸カリウム、脂肪酸 Ka とか脂肪酸ナトリウム、脂肪酸 Na っていう表記のされ方しますね、成分のところに。あと石鹸素地とかあるんですけれども、それだけでは何からどうやってできたかっていうのがわからないじゃないですか。まあ、合成界面活性剤だったら、ラウリル硫酸 Na とかだったら、まあ、なんて言いますか、そこまで考える必要ないですよ。野州から作ろうと、石油から作ろうとできたものがそれであれば、安全性なんていうのは同じですからね。うん。でも、石鹸はそこは違うと私は思ってるんですよ。うん。なぜかというと、合成界面活性剤のような作り方じゃないですよね。もうちょっとシンプルで、あれですよ。合成界面活性剤だったら、なんかプラント使って、もう溶剤とか薬品使って、もう何度も何度もこう、やって作るようなイメージでしょうけど、もっとシンプルですよ。だから、石鹸は油とアルカリで作るんですよ。混ぜて。で、こっちの油のいいところとか、残ってくると私は思ってるし、実際そうだと思うんですね。作り方がアナログ的であればあるほど、手作り石鹸とか絶対残ってるんですよ。だから、不純物が残ってるんですよ、油の。油そのものに不純物があるかって話もしますけれども、もし油そのものに不純物があれば、アルカリと混ぜてできたものにも不純物が残ってますよね、少し。不純物って言い方しましたけれども、あれですよ、美容効果が高い成分も入ってますからね。で、私が不純物っていうのは、いい目の美容成分とか抗酸化物質とかそっちの話です。うん。もちろん、肌に悪いものも入ってるかもしれないですけれども、うん、プラスの方が多いですよね、おそらく。その油に入ってるの。ただ、油の方も、全然もう、不純物入ってないって油もあると思うんですよ。これもですね、合成界面活性剤みたいに、油もですね、例えば大豆油を取るときに、もうプラントのようなもので、薬品入れて分離させてですね、しっかり油を取ると。いうやり方した石鹸であれば、あれですよ。全然そこまで考える必要ないんですけれども、もう、例えば、搾油して、ぎゅーっとこう絞って、
手作り的にもう絞って取った油ですってなると、絶対あれじゃないですか。何か残ってるじゃないですか、その油に。例えばエキストラバージンオイル、オリーブオイルから絞って取りましたってやると、その残った不純物っていう言い方すると、あれです、ちょっと聞こえ悪いんですけども、それがやっぱりいいので、絞りたてのやついいですよね。もう薬品使って分離して、プラントで取るようなイメージじゃないとそうじゃないですか。そういうことなんです。それがわからないって話ですよ。石鹸素地とか、それだけでは。食べ物の方、食の方は、どこの何かっていうのは、随分書かれるようになったじゃないですか。でも、石鹸は、まだまだです。石鹸っていうか、化粧品はまだまだですよね。石鹸ぐらいは、まあ、そうしてもらった方が嬉しいですよね。ほとんどが、まあ、書いてないもの、ほとんどが、東南アジアのヤシ油。まあ、ヤシ油って言っても、パームヤシ、あと、ココヤシとかありますけども、いずれにしてもあっちのヤシ油使ってるっていうのが大半なんですけども、安いやつは。でも、もっと別の油使いたい。そして、搾油して取った油を使いたいっていう人が、選べるようになったら面白いなっていうふうな、ことをちょっと思ったので、今回話しましたけれども。いずれ私もですね、秋田にいるので、秋田の農産物を搾油して、一番やりたいのは米ぬかなんですよ、秋田小町の。それをですね、搾油してですね、簡単な話じゃないですよ。搾油して、喧嘩させて、いわゆるアルカリと混ぜて作りたいっていう、まあ夢ですよね。農家にも貢献できるし。で、油って酸化するじゃないですか。酸化防止するために何か入れてるわけですよ。で、やっぱり原料が入る米ぬかであれば、米ぬかがですね、入ってすぐ石鹸を作るような工程にすぐできると、やっぱりあれです、いい石鹸ができるし、変なもの入れなくていいんですよね。それだけでもあれですよね、品質高いと思うんですよね。だからあれですよね、その地域で全部作ってるってだけでも安心安全になりますよね。あとは誰々さんの作ったお米の油でっていう生産者の顔が見えてくるとより安心安全ですよね。そういうことをちょっとやってみたいなっていうふうに思ったりしてます。で、その石鹸作ってるって話してたじゃないですか。これがそれですね。オリーブオイル。初搾りオリーブオイル。これはエキストラバージンオイル、オリーブオイルをたっぷり作った石鹸です。これが今 Amazon で買えるようになりました。もちろん Amazon プライムマーク付きで。で、椿油。これが本当、あれですよ。つい最近、まだ発売になってないですね。4月の10日発売の、新商品です。今、アマゾンでも買えるように進めてるところですね。で、これですね。まあ、いいや。ということで、今日はこれで終わります。どうもありがとうございました。